皆さんいろんな方たちに楽しんでいただきたいと思いまして、まあ、400万円ぐらいから1億円ぐらいまでの車まで、かなりいろんなバリエーションで1億円フォーセールですかそうですね、すごいな。はい、こんにちは。ちょ、今日は車の話です。しかもすげえ車の話です。お客様にちょっとまずはいろいろ聞いていきたいなと思います。1年ぶりの登場させていただくということで、オートモビルカウンシルというクラシカを中心にした車のイベントをやっております、関と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いよいよですね、もう今日が、ここから10日後ですね。4月14日から16日、3日間幕張ですね。はい、そうです。オートモービルカウンシル、まあすごい車のイベントなんですが、ちょっとね、どんなイベントか詳しいところ、関さんに聞いていきたいなと思うんですけれども、はい、今年まず目玉から喋ってもらっちゃっていいですか。あのクラシカのイベント、ま、ということで、今までクラシックカー、はい、ミツモダンというようなことでやってたんですけど、はい、今年はですね、クラシックミツモダン&フューチャーということで、実は、我々クラシックカーを御社と同じにヘリテージカーと呼んでおります。はいはいはい。で、そのヘリテージカーを中心にしますが、電気自動車も、それとまだ車になってないコンセプトカーも出るということで、昔の歴史の中から、これからどんなような車が出てくるかっていうところまで幅広く、ご提案して皆さんに楽しんでいただくというイベントにしております。去年は前回ですね、イベントの模様をライトニングの紙面でも、クラッチマガジンの紙面でもちょっと紹介させてもらったり、動画なんかも撮らせてもらってたんですけども、ありがとうございます。いや、楽しかったんですよ、はい、今年もあんな感じですかね。まあ3年間コロナで我慢して、僕らも相当、我慢したとこがあったんですけども、はい、まあ、いよいよコロナ明けと、アフターコロナということで、もう 1.5 倍のもうガンガン今年は攻めてまいりますので、 1.5 倍まで広がるんですね、あれが。はい、お、ですんで、まあ皆さんにも、まあ、まあ大満足していただけるように今準備しております。車両も当然もっと増えた、はい、増えると思っていいですか。はい、もう車両の数も 1.5 倍ぐらいになるというふうに思ってきていただければと思ってます。やばいな、それは。で、その中で今年の目玉、主催者テーマ展示ということで、はい、実はフェラーリとイタリアの会社がありますけれども、そこの創始者のですね、エンゾ・フェラーリさんが生誕125周年ということで、特別な6台を皆さんに見ていただこうということでご用意しております。ちょっとここにね、カンニングペーパーもらってるんですけど、これだって普通間近で見れないようなフェラーリばっかりじゃないですか。そうなんですね。フェラーリのスペチャーレモデルっていうことで、ね、まあ、1台1台見るのも大変なんですけども、これが実は6台、並んでおります。フェラーリの 288GTO と、それと皆さんよくスーパーカー世代の方たちも、まあ、興味があると思います F40、F50、はい、それにエンツォ・フェラーリの名前を貸したエンツォと、エンツォがありますもんね。その4台に加えてですね、日本にフェラーリが入ってきて50周年ということで、日本の J と、はい、その50、J50 という車が10台だけ日本用に作られたんですけど、その車が、まあ、これなかなか見れる車で、10台のうちの1台ですからね、はい、それともう1台、モンツァ、SP1 というですね、まあ、昔の車、50年代のフェラーリのスポーツカー、レーシングカーをオマージュした車が出ます、はいはい、これも一人乗りのフェラーリということで、この6台が一堂に見れるのはなかなかというか今後ないと言っていいんじゃないかなという、まあ、皆さんにコロナも終わったので、まあ、プレゼント、なんか楽しいプレゼントができないかということで特別に考えた、会場で写真とかも撮れて、もちろん 撮ることができます。撮っていいんです、これ撮っていいんです、すごいですよ246台、はい、これは確かに目玉ですね、はい、はあ、
あとこのイベントってすごいのは、まあ、ヘリテージカー、いわゆるクラシックカー、ものすごい数が展示されるんですけど、買えるんですよね。そうですね、だいたい150台ぐらいの今年、展示、まあ、それ前後だと思うんですけども、そのうちの90台ぐらいがだいたい買えると。これがねとんでもないですよねだ本当に買いたい人は初日の朝一番に来て買うわけですよね。そうですね。そこで皆さんいろんな方たちに楽しんでいただきたいと思いまして、まあ、400万円ぐらいから1億円ぐらいまでの車まで、かなりいろんなバリエーションで。1億円フォーセールですかそうですね、すごいな。我々値段つけるというわけではなくて、まあ、出店されてるその販売店さんがお値段つけられるわけですけども、まあこれからヘリテージカーを乗ってみたいというような若い方たち、うん、それともうすでにかなりいろんな車をお持ちの方たちの中で、特別な車を探しに来られてるお客様と、うん、そういういろんなお客様に対して、出店される、まあ、ヘリテージカー販売店との皆様がプレゼンテーションするというようなことになると思います、はい、これね、まあ、車好きが見に行くっていうのはもうこれ多分ね、おいでって言わなくてもみんな知ってるんですよ、はい、多分来ちゃうんですよ、古い車が好きな人たちっていうのは。だけどそうじゃない人たち、なんとなく車っていいよねとか思っている人たちが来て楽しめる催しなんかもすごい多いから、うん、僕も去年行って、そうそう、車もあればその展示とかショッピングとかも楽しめるんで、展示だけじゃなくてね。で今回フードもだって結構やれるんですよね、はいはい、コロナで3年間我慢していただいたので、はい、今年はその食事も解禁できるようなことを考えております、はい、あとは音楽ですね。音楽のライブが結構みっちり入ってますね、これも、はい、金曜日、我々特別内覧日っていう位置づけになってるんですけども、はい、そこはちょっと皆様のテイストと違うのかもしれないんですけど、クラシックの音楽をご提供する予定になってます、はい、ショパンコンクールで、2021年ですかね、うん、1位3位5位を取ったファッツォーリってなかなか日本では聴けないピアノのコンサートがあります、はい、イタリアの、ピアノをイタリア人のピアニストが奏でるということで、うんうんうん、エンニオ・モリコーネの曲とか聴、はい、きやすい曲も含めてですね演奏していただくと。でその時間帯が4時半からスタートするんですけども、はい、その日はそこからウェルカムパーティーを、予定しております。はははそれと土曜日は、ブレッド&バターって我々の私のさらに先輩にあたる方たちですけど、はいはいはい、湘南サウンドの草分けの方たちに、60年代の音楽と、うん、彼らのオリジナル曲を歌っていただくと、はい、それと日曜日実は松島さんにも来ていただける日曜日にですね、去年も出ていただきました渡辺和美さん、はい、YMO が世界に出た時のギタリスト、 それとジャズギタリストとしては、ね、草分けですよ ね、 そ, うですよね。それと大木仁さんというスパニッシュギターの方、はい、このギターの方たちのデュオがあると、はい、なかなかちょっと普通の、ライブハウスでも聴けないようなクオリティで、うんうん、皆様にご提供できるかなというふうに思ってます。来場した方たちにも自由に聞いていただけるというような質問になっております。車見て美味しいもの食べて買い物ができて、ね、それでいてまあ滅多に聞けない見れないものたち、まあ、その一つも音楽もあるということで、まあちょっとね新しいなんか一歩を踏み出すきっかけにできる空間なんじゃないかなと、うん、僕は思ってます。そう、ちょっと今ポロッと言っていただいたんですけど、日曜日私も実はトークショーを先日ながら出させてもらうことにはなっておるんで、そんなのも興味持って来ていただけたらと思うのと、あとは我々中心になって、ライトニングクラッチマガジンあたりが中心になってですね、ショッピングブースがでかいのがあるんですけど、その一区画をちょっと、うちでディレクションさせてもらってるんですけれども、カジュアルリッチライフスタイルブースというですねコーナーを作らせてもらってます。我々の雑誌と馴染みのある、
いろいろなブランドなんかがですね、そこで商品販売したりもするんで、ここもぜひ楽しんでもらいたいんですけど、まあね、これ3日間やってて、チケットって3日投資のチケットもあるんでしたっけ、 2day チケットがあるんですね、はい、多分ね1日じゃ楽しみきれないかもしれない、2日間来ちゃってもいいかなと思うんだけど、土曜日日曜日、そうですね、なんでこれはねゆっくり楽しめます。もう幕張なんで駐車場もいっぱいありますしね、あそこは、はい、そうですね、電車もでも来やすいですし、うん、幕張の9ホール10ホールでやりますので、はいはい、もう僕なんかでも去年行って自分で車を買う予定は当然ないんですけれども、まあ見たことないような車とか、あのすんげえ車、昔図鑑で見てたスーパーカー図鑑に乗ってたような車がいっぱいあったから、自分で写真撮るのが忙しかったいっぱい写真撮らせてもらいましたよ。ありがとうございます。もう楽しみました。あの、ね、ぜひ車をそんなに今まで興味がなかったような方たちも、うん、あの大人になって新しい趣味ができたり、まあ、そこで新しい何て言うんですかね、音楽と自動車ですとか、さっき言っていただきました、はいはい、食事だとか、まあ、アートなんかもあるんですよ。六画廊さんが出ていただくんですけど、そういうなんか化学反応で、まあ、大人のカルチャーっていうんですかね、うん、で今まで、興味がなかったものをここで面白がっていただくっていうのも一つのこのイベントの醍醐味だと思ってますんで、はい、ぜひなんか、うん、来ていただく時間があったら寄っていただければなというふうに思ってます。いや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 、それで弱いです。弱い そんなイベントじゃないですなんでそこで謙虚になるのか分かんないですよ謙虚じゃダメです。これはね、来なきゃダメなイベントです本当に僕はそう思います。これはね、やっぱりね、子供の頃から、僕なんかはスーパーカー世代ですから、はい、いろいろ夢見てたものがリアルにそこにあるんですよ。これは楽しめる、うん、遊園地なんか行くより全然楽しめると思ってるんでぜひね、友達、家族、お誘い合わせの上、はい、このイベントは来なきゃいけません、行かなきゃいけませんと私は強く言っておきます。はい、はい、それで大人に、真のかっこいい大人になろうと、まあね、車が変えた時点で本当の真の大人なのかもしれないけどいやいやいや、僕はその一歩手前で止まってますけれども、いや、とんでもない、ぜひともね、買ってください。はい、いやいやいや、あのフェラーリは販売しませんのでフェラーリは見るだけです。あ、でもフェラーリも何台か売ってます。あ、そうか、このフェラーリが、売ってないけど、出ないけどフェラーリも販売車両がそこにはあると、はい、テストロッソとか出てくるはずです。おお、はい、そうな、うわすごいな、買えないけどはい、ということで今日はありがとうございます。ぜひお待ちしておりますのでよろしくお願いします。はい、会場で会いましょう、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。